アメリカで野垂れ死に寸前の最底辺の話です。ですね、バカにされる恐怖はどういうわけか、まあ多分普通はそういうバカにされる恐怖って、そのイベントっていうか、その当日または前日のことだと思うんですよ。だけど私はどういうわけか、そのバカにされる恐怖ってなぜか2日前がマックスだったんですよね。こう、同じような人、いますかね。で、2日前ってどういうことじゃって思われる方のために具体例を一つ言いますけども、まあ、私、子供が小さい時に、いわゆる日本人学校、日本語学校、土曜日、通わせてたんですよ、私のエゴで。で、まあ、それも、3歳4歳の2年間で、別に小学校まではもう引きずってないんで、その3歳4歳まだちょっとお遊戯とか遊びとかそういうやつだったんで、お受験させて、まあ、例えば公文とか、まあ、私はやったことないですけど、自分自身も子供もやったことないですけども、なんかよく公文とかでも、あまりにも無理にやらせすぎて家族仲がおかしくなったりとか、そういう話時々聞くんですよ。で、ってことで私は子供が3歳から4歳の時までしかやってなかったんですけども。で、それが土曜日だったんですよ。で、私その時仕事もしてなかったし、で、何ですかね、まあ、私、今日本では専業主婦が羨ましがられてるとかって時々見ますけど、ちょっと本当かなとか思うんですよ。で、アメリカの場合、やっぱり資本主義のトップバッターなんで、働いてない人はバカにされると思うんですよ。そのたとえ子供が小さいからって。で、私の場合、保育園に行かせるほど稼げないなって分かってたんで、もう、まあ、私は家に残って子育てとかしてたんですけども、やっぱり土曜日の日本人学校ではやっぱり働いてるお母さんの方が偉いっていう、ちょっとそういう雰囲気があって、で、まあもちろんね、まあ子供とか家族のために腹をくくって家にいる人尊敬しちゃうとか、そういう嫌味で、そういう褒め言葉って、まあ頭のいい人ならご存知だと思いますけど、バックハンディッドコンプリメントって言うんですよ。バックハンドってテニスのバックハンドかなとか思いますけども、で、コンプリメントって褒め言葉で、逆手の褒め言葉、要するに実は小バカにしてるんですよ。ずっと家にいて、一日中家の、家事と育児をやってて偉いねみたいな感じで、まあ要するに小バカにしてるわけですよ。なので、まあ日本語学校土曜日、土曜日ならば、土曜日当日とか前日の金曜日に、なんかこう気分が滅入るのが多分普通の人だと思いますけども、私はなぜか木曜日にちょっと頭が痛い、偏頭痛っぽいような、木曜日の午前中なのか午後だったかちょっと忘れましたけども、木曜日なんですよ、なぜか頭が痛くなるの。で、金曜日は大丈夫、なんともないんですよね。で、どうし、うん、
だけども、もう日本人学校にももう行かなくなったんでね。幼稚園卒業とともに。で、まあ、よっぽど全日制の学校って、まあ、多分ニューヨークとか、あと、ロサンゼルスとか、あとシカゴとかにはあるらしいですけども、だけど日本、まあうちの子が日本に根を下ろしても、もしかしたら私の血を受け継いでバカにされる遺伝子がもしも受け継がれてたらかわいそうなんで、もうアメリカで生きていった方がいいなと思って、まあもう日本語の環境はもうそれっきりでしたね。で、まあそうですね、ちょっとこのビデオで言いたかったのは、バカにされる恐怖、2日前がマックスでしたね、なぜか。で、今は、そんなでもないですけども。で、子供がまあその幼稚園終えた後、その頃からまあ私も人付き合いとかもうあんまりしなくなって、この人私のことバカにしてるなっていう人はもうどんどん切っていったんですよ。で、そうすると本当にもう、周りに人がいなくなって、でしかも私は引っ越すと同時じゃなくて、引っ越す数ヶ月前に姿をくらますんですよ。で、まああとは、まあ人間関係とか友達関係にまでは発展しなくても、ちょっとした、まあ近所の付き合いだとか、まあうちの主人の職場の関係の女の人たちとか、まあアメリカはね、もう、大変うざいんですけども、夫婦同伴なんですよ、何するにも。で、日本みたいに男性はゴルフ、女性はコーラスとかダンスとかで、男性と女性って好きなものが分かれてると思うんですよ。まあ、一般的に言って、まあそりゃ 男の人がフラワーアレンジメントが好きだとか、女の人が野球が好きだとか、そういう例もありますけども、男性と女性って趣味がちょっと違うと思うんですよ。それなのにアメリカではもう何をするにも夫婦同伴、ほんと面倒くさいですよ。行きたくもないところに行かなくちゃいけないみたいな。で、まあなんかそんなことしてるからアメリカ人はすぐ離婚するんだよとかってちょっと私は思うんですけどもね。もう日本みたいに、まあそれ日本だって離婚が多くなりつつあるのは、まあそれはまあよくっていうか聞きますけども、日本みたいにまあ男性の好きな活動は男性だけ、女性が好きな活動は女性だけとか、でまあ個人差がある場合は、佐藤さん、鈴木さん、高橋さん、まあ何でもいいんですけども、そこんちのおじさんは、スポーツが好きだけど、奥さんは、陶芸が好き、壺を作ったりとかって、そういうふうに別行動、日本みたいに別行動した方がいいのに、まあアメリカはね、案外家族とか夫婦間で監視するっていうか、それ私も中学校だか高校生の時聞いたことがあるんですよ。欧米はもう常に夫婦同伴っていうのは、それ奥さんのこと見張ってるからだって、奥さんが浮気しないようにって 何それとか思いますけどもね。だけどもう、でそういう私の主人の職場の人とかの時に、で私誰か偉い先生から教えてもらったとかじゃなくて、自分でちょっと編み出したんですけども、言われて嫌なことは
自分で言っちゃうんですよ。で、そうすると案外嫌じゃない、なんかこれ自分で自分に予防接種してるような、ちょっとそんな感じですけど、例えば私はもう負け組なんでね、日本でもアメリカでも底辺なんで、仕事がないんですよ、ちゃんとしたまともな仕事が。で、人は初めましての次に真っ先に「お仕事何してますか?」って聞きますよね。それは日本もアメリカと同じだと思うんですよ。なので私それ言われる前に、もうまあ底辺労働者ですっていうのをパラフレーズしてですね、私はライドシェアのウーバーの運転手ですって言っちゃうんですよ。そうやって、何か仕事してますかって言われる前に。で、そうすると、なんか、皆さん、アメリカ人、アメリカでは、アジア人の女性は運転が下手だっていう、そういうステレオタイプがあるんですよ。で、私はそれに当てはまるかっていうと、はい、多分当てはまると思います。で、そしたらアメリカ人の人たち、ちょっと、って今のこれ空耳かなみたいな、そういう顔するんですよ。で、中には間抜け面とまでは言わないですけど、今のこれ空耳っていうような顔をした人いましたね。で、だって私学業の方がいわゆるコミュニティカレッジで止まっちゃったんですよ。子供が生まれる前にコミュニティカレッジの、準学士っていうとアソシエットディグリーですね。でもそこで止まってしまったんですよ、残念ながら。で、まあね、コミュニティカレッジはコミカレをバカにするの日本人だけじゃないですよ。アメリカ人でもコミカレをバカにする人いるんですよ、残念なことに。ってことで私はいわゆるまともな職業につけないんでね。だけども、もう誰かと接触して、もう初めましての次にはもうお仕事何してますかって話になっちゃうんで。でも聞かれて嫌なことはもう自分から言っちゃう。例えば相手から「あなた働いてるんですか?」ってクソまた言われるんだろうなって時は、もう自分から進んで「あ、私はライドシェアのウーバーの運転手なんです」って言っちゃえば、そんなに何でしょうね、これもしかしていい情報かもしれませんね。ビデオ聞いてらっしゃる方、言われて嫌な質問は聞かれる前にまずもう自分から答えちゃう。そんなでもいいかなと思いますね。で、まあそうですね。まあ、人付き合いが希薄になればね、恥とか書いたとしても、そんなに引きずらないですね。なので、私今度火曜日に1分間スピーチをするんですよ。で、もうその時に、あ、日本人はみんな頭いいのかと思ったら、最底辺のワサみたいなバカなやつもいるんだなって思われたとしても、まあいいやって、ちょっとね、そういう気持ちがあります。はい。ということで、バカにされる恐怖は私の場合、2日前がマックスでしたというお話でございました。まあバカにされるのが、心配な皆さん、まあちょっと解決策があるかとか分かんないですけども、まあ人間関係避けられるなら、まあそれである程度解消するかなと思います。では失礼します。